おはようございます。 YouTube 講演家の鴨頭嘉人です。本日の放送は9月28日火曜日、鴨頭嘉人講演会 in 名古屋。講演会を大成功させるのが私の鴨さんへの感謝の形です。一人でも多くの人に鴨さんの思いが届きますようにという鴨頭嘉人講演会 in 名古屋主催ボサッチャンの提供でお送りいたします。ボサッチャン大好きです。本当にありがとうございます。講演会9月2回ありますよ。9月21日宮崎講演会、宮崎市民文化ホールデガね、これ満席で1800人、多分今半分しか入れちゃいけないと思うんで900人ですよ。もうぜひぜひ九州、あと四国、中国地方の人集まってほしいと思います。東京の人も来てください。9月28日は名古屋ですよ。名古屋も久しぶりですね。多分これあれなんだっけ、名古屋の駅の近くの講演会がいっぱいやってるところ、ウインク愛知だと思います、ね、あの学びの梁山泊と僕が呼んでいてですね、ものすごくたくさんのセミナーがやられている場所で、もうデビュー当時からよく喋っていた場所。なんかね、僕の感覚言っていいですか、名古屋に帰るぜと。おセミナー講師としてのデビューの時ね、名古屋一番多かったんですよね僕。ちょっとそうそう初心に帰って、あ、ゲストで鴨脇さんがちょいちょい参加しております。それからですね、話し方の学校の入学体験講座が9月の25日11時からと、10月2日土曜日11時から昼間ですね。これあのリアルに参加するのとズームで参加するのを選べるようになってますので、ぜひぜひご参加ください。ちょっと先の話ですが、11月の3、4の2日間ビジネス実践塾 2days やります。今回 3つの参加方法を選べます。会場参加、ズーム参加、動画視聴と、うん、もうコミュニケーションの学校で大当たりしたので調子に乗ってですねこの3つのパターンで学べるのが、やっぱりねあれなんですよ、みんなね先の予定が立たないんですよ。なるほど。これもね致し方ないなと。やっぱり会社の都合だったりとか、あとねお子さんが学校がなかったらどうしようとかもあるじゃないですか、うんうん、やっぱりその先の予定が立てづらいっていうのに合わせて、うん、この動画視聴というですね、自分のペースで学べるっていうのがやっぱり今ね時代に合ってるんだなというふうに思いまして、今後こういう単発の講座に関してはこの3パターンいこうというふうに思っておりますので、ぜひぜひご参加ください、はい、ということで今日はですね、ボイシーさんのハッシュタグ企画、うん、何でしたっけ、私のお金のルール、お金のルールですよ。なんかありますか。お金のルールはうちの鴨頭家でもいいですし、鴨頭あきこさんでもいいですよ。お家のお金は旦那さんが管理する。うちはそうですね、うん、これもうマクドナルド時代から、うん、1回だけあきこの管理にして、うん、毎月毎月途中でお金を使い切った鴨頭嘉人が足りない足りないって言ってるのにブチギレて、うん、だったらもうあんたがやれって言ってから俺だよね、うん、もうちょっと優しい方だったと思うね。何回も何回も言ってくるの超うざいから、あなたの方がやってもらった方が私が切れなくて済むよと、うん、そういう感じ、うん、もう嫌なんだけど、うん、そっちの方が冷たいじゃんっていう感じで、それ以来は家計はね鴨頭嘉人管理になっておって、はい、ある意味あきこさんは、まあお小遣い制っていう言い方は合わないかもしれないけど、うん、給与振り込みされたお金を自由に使っていいと、はい、でもあれですよね、酔い越しの金持たない系ですよね、お互いね。ねこれこのハッシュタグ企画大丈夫ですか僕たち。私のボイシーもこのハッシュタグで喋ってます。喋れました。喋れました。ちゃんとチャプター2まで行きました私。ルールとかないっしょいやだから秒で使うみたいな。奥さんが旦那さんだけ働いてて奥さんが管理してるとうまくいきにくいよっていう話をしました。ああ一般論。そう、でもハッシュタグ企画の名前もう一回言ってもらっていい。私のお金のルール全然違うじゃないですか他の人一般論はこうじゃっていう話じゃないですか私のお金のルール。でもそれで言うと、うん、まあ僕は東京鴨頭ランドって、うん、いわゆる創業社長で、うん、オーナー社長で、うん、独裁者じゃないですか、うん、だから
会社の法人のお金の使い方の判断鴨頭よしひと、うんうん、鴨頭よしひと個人のお金の使い方のルール鴨頭よしひとなんで、うん、まあまあこれ税理士さんに言ったら怒られるかもしれない、税理士さんじゃないな、税務署の方が聞いたら怒られるかもしれないけど、うん、基本的に財布2個あるような感じなんですよ、うんうん、正直言っちゃえば会社の資本金って 100% 僕が出してるわけですから、うんうん、っていう感覚で言うと両方に共通してるマイルールは、うん、とにかくありったけ使うっすねもうありったけ使い切るっていうのが、だってそれしかなくない？なんかある？あでも私ね、義人のね、うん、自分の子供たちにお金を残す気はないっていうのがすごくいいなと思っていて、うん、あ全くないね、うん、なんかそのじゃあ自分が親から残してほしかったですかっていうと残してほしくないじゃない、うん、やっぱり自分で使ってほしいじゃない、うん、でもさ今親の遺産がとかさ、遺産あげないよ一緒に住んでくれないならとかいう親がいたりとか、あと親の遺産をもらうためにもう仕方なく同居してますっていう人が いるのよ。お金に縛られまくってますね。そうそうそう、いやそれじゃなくないっていう、 なんかその義人がさスパッと言ったのは私はちょっと冷たく最初は聞こえたけど、うん、でもそのまんまだよなと思って、うん、言葉通りなんかそこに感情を乗っけすぎずにその自分の子供にお金を残さないっていうのはそりゃそうでしょっていう、だってそれがないとさ子供がいつまでたっても自分の足で立てないじゃない、うん、っていうのが思いました。いやだってさ子供の時いくらでも使ってあげるってやってるよ、うんうんうん、なんか大人になったら好きにしてっていう、うん、ただそれだけなので、うん、あもちろんほらなんだすごくなんだ貧しい国とかでね、うんうん、なんとか子供には苦労させたくないとかっていうのはあってもいいけど、うん、結構豊かな国じゃないですか、なんだかんだ言って日本って、うんうん、この日本において別にお金を残さないと生きていけないなんてことはありえないから、うんうん、別にうちのね一華と春人がお金持ちになってもいいし、そんなにお金持ちじゃなくても全然どうでもいいので、うんうん、関係ないですね、うんうん、なんで僕は全部使い切ろうと、会社のお金も自分のお金も使い切ると、うんうん、ですごく、当たり前だけどなんか認識してない人も多いのかなと思うのは、うん、お金ってとどめとくと誰も幸せにしない、うんうん、お金は動いた時しか人を幸せにしないと、うんうん、例えばね、僕ら二人がお茶しに行くと、うんうん、でカフェでなんか美味しいコーヒー飲むと、うん、そしたらそのお金がカフェのスタッフさんのお給料になったりとか、うん、そこの経営者の、うん会社の資金になったりとか、うん、そのコーヒーショップにカップとかを販売している陶器屋さんの、うん、会社のお給料になったりとかっていう風に、うん、使ったら循環するけど、うん、なんか自分のものにしたら誰も幸せにしないじゃない、うんうん、だからもう貯金は悪だっていう思想の人間なので僕は、うんうんうん、全員が貯金なしにして全部使ったら経済ってうわーってなるじゃん、うん、それさ昔からそう思ってたの？昔からは考えてなかった。あ何もマックの時はマックの時でも、まあ、使い方一緒だよね、あれ一択使ってたから、うんうんうん、だけど使った時に人を幸せにしてるとかそんなのなかった。なかったよね。自分のことしか考えてなかった。そうだよね、うん、どこで切り替わったの？独立してからだね。へえ。やっぱりでもきっかけはあれ、ひふみ投信の藤野さんの、うんうん投資家が一番大切にしていることっていう本は結構決め手だった。へなんとなくそうは思ってたし、ハッピーマリージそんなことはなんか言ってたのよ、うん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 、だけどあ間違いねえってなったのは、うん、その投資家が一番大切にしていること、うんうんうん、だからお金を払うのも、うん、飲食店に行って料理長に美味しかったよっていうのも、うんうん、全部同じ投資なんだと、うんうん、エコノミーなんだよっていう話がもう大好きで、うんそこで確信に変わった感じ。へえ、じゃあよかったね。うん、だからそれ以来はもうお金も、うん、そのいわゆる心のエネルギーも全部出すと、うん、出して出して出して出しまくると、うん、すごい喋るもんね店員さんと喋るよ。もう待ちきれなくて私出ちゃう時あるもんねいやでも最終的に一番得してるのって、うん俺じゃない、うん、そうだね。お金を払って会話してめっちゃ楽しくなって相手を喜ばして出てるから、うんうんうん、なんかものすごい得るものが大きいなっていう感覚があって、うんまあ、これを広げるのが、
日本にチップ文化を、うん、チップの活動なので、うん、これからもやり続けようと思います、はい、ということで、本日はスペシャルゲスト鴨脇さんとともにハッシュタグ企画私のお金のルールでございました。それでは今日という一日が皆さんにとって最高な一日になりますように。せーの、いいね、全部使っちゃおう。